いやー、マジでお前に生まれなくてよかったわ。高身長イケメンで専務の息子である上司にバカにされる俺。上司が社内のアイドルである美人受付嬢と食事に行ったことを自慢していたとき、内心かなりのショックを受けていた。俺も密かに彼女を思っていたから。へえ、まさかお前も彼女に好意を持ってたなんて意外だな。どうだ、羨ましいか。上司はニヤニヤと嬉しそうにドヤ顔を見せつける。俺が何も言えずにいると、いつものように自分のルックスや生まれの良さを自慢する。お前とは何もかもが違うんだよ。逆にお前みたいな何も持っていない人間が相手にされるとでも思うのか。そう言って俺のことを嘲笑したのだ。正直言って悔しいと思ったが、事実なので仕方がない。低身長だし、イケメンなんて言葉にはかすりもしない俺。生まれも平凡で裕福でもないし、いろいろ兼ね備えた目の前の上司からしたらバカにしたくもなるのだろう。俺の名前は久野守。27歳の会社員。常日頃の真面目な仕事ぶりを評価され、最近ではそれなりに大きな仕事を任されるようになっていて、それを俺もすごく嬉しいと思っていた。だが、そんな順調な日々には最近変化が。ある人物が上司として着任したのだ。その上司によって職場の調和が乱されるようになり、俺の仕事にも影響が出ている。原因になっているのは堀内主任だ。同じく最近就任した専務の息子であり、親子揃って他社からやってきた。俺の2歳年上である主任は背が高く顔も整っていて、一見して人当たりもいい。さらには専務の息子で家柄もいいということから、女性社員にもかなり人気がある。だが、人当たりがいいというのはあくまで限定的だ。相手は重要な取引先や上司、それに一部の美人な女性社員に限られていた。平凡な見た目の女性社員はほぼスルー。自分より役職が下である男性社員には冷酷とも言える態度をとっている。生まれながらに持ってないやつは一生持ってない。それが堀内主任の持論のようだ。主任の部下に対する評価は、容姿や生まれの良さが大きく影響する。そのため、俺は堀内主任の基準に合致しているとは言い難い。プレゼンの際に、内容云々の前に、見た目がいけてないからパース、なんて言われたことすらある。俺がどれだけ仕事に対して真摯に取り組み、成果を上げていても完全に無視される。へえ、奨学金の返済してるとか、マジで不憫なんだけど、生まれた家も恵まれてないといろいろ大変なんだな。そのように嘲笑されたこともある。容姿が整っている社員や主任のお気に入りの社員は特別扱いをされ、仕事の機会や評価を与えている。一方で、俺のように容姿が優れない者や堀内主任の好みに合わない社員は冷遇されているようだ。社内には不満が渦巻いていたが、それを口に出す者はほとんどいない。専務は一緒に会社を移るほど息子である主任を溺愛している。という噂が立っていることが一番の要因だろう。専務の反感を買えば、さらに厳しい立場に立たされることが容易に想像できたからだ。専務はとても優秀な人で、社長がかなりいい条件で引き抜いたことは有名な話だ。こんな状況ではどれだけ理不尽なことを言われても、ただ黙って我慢するしかなかった。堀内主任に日々容姿をバカにされ、まともな仕事をもらえずにすさんでいた俺の唯一の癒しは、安川かりんさんの存在だった。3年前に入社して以来、
ナンバーワン美人受付嬢として有名だった彼女は、容姿だけではなく性格も素晴らしかった。どんな人に対しても低姿勢で丁寧に対応し、落ち込んでいる同僚がいると、こっそりお菓子を渡して励ましの声までかけてくれるような優しい人だ。そんな安川さんに恋心を抱き、告白した男性社員は数知れない。すみません、今はまだ仕事に集中したいので。今まで誰に告白されても彼女はすべて断っている。いつしか社内のアイドル的存在と化した安川さんには手を出さず、遠くから見守るのみという暗黙のルールができたくらいだ。堀内主任が俺の上司として就任して以来、ずっと暗い顔をしていた俺も、彼女に慰められることが増えていった。久野さん、このチョコ、すっごい美味しいんですよ。甘いもの食べると元気になりますから。安川さんのそんな優しい言葉と笑顔に思わず好意を抱きそうになってしまう。だが彼女のような美しい人が俺なんかを相手にするわけがない。社内の暗黙のルールもあるし、遠くからただ見守るだけにしよう。そう思っていたのだが、暗黙のルールは主任によっていとも簡単に破られたのだった。女好きである堀内主任は安川さんに狙いを定め、執拗にアプローチを続けていた。それを彼女が根気よく断り続けていると知って、どこか安心していた俺だったが、この間、ついにあの子と飯に行ってさ、時間はかかったけど、ようやくものにできる日も近いってわけ。ニタニタと下びた笑いをする主任の発言に、俺はショックを受けてしまった。あれ、もしかしてお前、あの子のこと狙ってたりしたのか？顔も身長も生まれすらも恵まれていないお前みたいなやつが相手にされるわけないだろ。もう何を言われても傷つくことはないだろうと思っていたが、今日はさすがに胸が痛んだ。堀内主任の言う通り、確かに俺は何かに恵まれたわけではない。学生時代はバイトと勉強ばかりで恋愛をする暇もなかった。容姿だけではなく経済的にも恵まれ、学生時代から遊びまくっていた主任とは女性に対する経験値だって断然違う。こんなの不公平すぎるだろう。俺はやけ酒をしたい気分になり、仕事帰りに歓楽街へ向かった。安さだけが売りの居酒屋を何軒かはしごした後、おぼつかない足取りでふらふらと歩いていると、やめてください。酔っ払いに絡まれている女性が。目を凝らしてよく見ると、それが安川さんであることが分かった。俺は二人の間に割って入り、ほらほら、女性が嫌がることをしたらいけませんよ。もうだいぶ遅いですし、終電の時間は大丈夫ですか？酔っ払いをうまくなだめて穏便に解決したのだった。久野さん、助けていただいて本当にありがとうございました。あんなにしつこかった人を魔法みたいになだめてくれたのがすごいなって。安川さんは何度もお礼を言ってくれ、さらには酔っ払いに対する対応のうまさを褒めてくれた。実は学生時代に居酒屋でバイトをしてまして、それで慣れていたっていうのもあるんです。俺がそう明かすと、彼女も、学生の頃、私もいろいろなバイトをしてました。そう言って目を輝かせた。最寄り駅までの道のり、俺たちはバイトの話で大いに盛り上がることに。その流れで安川さんは自分の生い立ちについても話し始めた。彼女の家も決して裕福ではなかったようで、学生時代は俺と同じくバイトと勉強の毎日だったのだ。驚いたのは安川さんも俺と同様に奨学金を返済中であるということだった。翌日、よかったら昨日のお礼をさせていただけたらと思うのですが、お食事でもいかがですか？改めて彼女に誘われて快諾した俺は、
普段行かないようなおしゃれなイタリアンレストランへ。実は少し前に嫌なことがあって、昨日はやけ酒をしてたんです。ストレス発散しようと思って。先日、堀内主任と食事に行った際にイラつくことがあったと安川さんが明かした。詳しく聞いていいのかわからなかったが、彼女は淡々とその時のことを話し始めた。高級レストランに連れて行ってもらったんですけど、あまりにも横柄な態度にびっくりしました。自分の容姿や生まれに対する自慢もしつこいし、店員さんの容姿をバカにするような発言まで。その時のことを思い出しているのか、きれいな顔を歪めながら、彼女はなおも続ける。あまりにもしつこく誘われるから、一度誘いに応じれば満足してもらえるのかなって思ったんですけど、完全に失敗でしたね。悲しげにため息をついて首を横に振った安川さん。ああいうふうに苦労知らずで育った人って人間としての深みがないんですよね。さらには常識すら知らないみたいで。それから俺たちはお互いのバイトでの苦労話をきっかけに、仕事の悩み事や謳歌することができなかった青春時代の恨み事で盛り上がった。遠い存在だと思っていた彼女だったが、共通する経験や価値観を発見した俺たちはすっかり意気投合。それから頻繁に食事や飲みに行くようになった。俺は安川さんを身近に感じる中で、どんどん彼女のことを好きになっていく。職場で毎日のように堀内主任から罵倒されている俺は、すっかり自信を失ってしまっていた。一歩踏み出すなんて到底無理だ。だが安川さんに対する気持ちは膨らむばかりだ。そんな俺は勇気を持って彼女に告白しよう、そう決意したのだ。夜景の見えるレストランを予約し、そして安川さんを誘った。すると偶然にもその店の他の席に主任が。主任は俺たちに気づいたようで、こちらのテーブルに歩み寄ってきたのだ。お前たち、まさか付き合ってるわけじゃないよな。その言葉に俺たちは気まずそうに首を横に振る。すると堀内主任は安堵したのか、いつものようにニヤニヤ顔を取り戻してこう言った。そうだよな。どう見ても釣り合わないもんな。あまりにも違和感があったからこそ俺が気づいたわけだし。そしてまたいつものお決まりの文句で俺の容姿をけなし始めた。顔もイケてないし背も低いし、ほんといいところないよな。俺が代わってやるからお前はさっさと帰れよ。強引に俺を席からどかしてさっさとその席に座った堀内主任。女の花は短いもんだ。持ってない人間が持ってる彼女の優しさに甘えて時間を無駄にさせるんじゃねえよ。それを聞いた安川さんはさっと立ち上がり、俺の手を掴んだ。久野さん、帰りましょう。すると今度は主任が彼女の手を掴んだ。どうして帰るんだよ。俺が一緒に食事してやるって言ってるのに。そんな疑問に安川さんはきっと堀内主任を睨みつけた。あなたと食事をする時間の方が私にとっては無駄でしかないので。すると主任は顔を真っ赤にして激怒した。はあ？俺みたいに恵まれた男と食事ができることを感謝してもらわなきゃいけねえぐらいなのに。すると彼女は今までに見たことのないような冷たい顔をしてこう吐き捨てた。一度だけ食事に行った時にお店の方に対して取っていた横柄な態度で、あなたの人間としての小ささが分かりました。自分の容姿や生まれ育ちなど親から与えられたものばかりですよね。何か一つでも自分で掴み取ったものはないんですか？思ってもみなかった反撃に堀内主任が呆然とする中、安川さんはさらに続ける。久野さんとはお互い自分で手に入れた経験を共有できるし、価値観が合うんです。
私にとって彼との時間はとても意味があって大切なものなんですよ。最後に彼女はこうダメ押しをした。本当に何も持ってないのはあなただと思うし、そういうのって哀れですよね。すると主任は怒りのあまりブルブルと震え出し、後悔するぞ。そう怒鳴り散らしながら店を出て行った。とんだ騒ぎを起こしてしまった俺たちは恐縮しきりだったが、事の次第を見守っていたその店のマネージャーが、どうぞお気になさらないでください。俺たちを引き止めた。変な男に難癖をつけられただけと解釈してくれたのだろう。気にせずお食事を楽しんでください。そう言ってもらい、その言葉に甘えることにした。そしてデザートを食べ終えた後、俺は彼女に告白した。先ほどの安川さんの言葉ですっかり自信を取り戻していた俺だった。よかったらお付き合いしてもらえませんか？そう言って頭を下げた俺に、彼女は頬を赤く染めながら優しい笑顔でうなずいてくれた。数日後、専務室に呼ばれた俺たち。どこか嫌な予感がしながらもノックをして部屋に入ると、そこにはニヤニヤと笑う堀内主任の姿があった。俺が父さんにクビにしてくれって頼んだんだよ。だから後悔するぞって言っただろ。専務は椅子に深く腰掛けたまま、苦虫を噛みつぶしたような顔をしている。お望み通り、クビだ。静かにそう告げた専務の言葉に、主任は高笑いした。はははは、だから言っただろ。笑い転げる自分の息子に、専務は低い声でこう告げた。クビはお前だよ。このバカ息子が。動揺する堀内主任に、専務はあのレストランの個室にたまたま夫婦で来ていたことを明かす。何やら騒いでいる男がいるな。そう思って個室の外を覗くと、そこで息子の死体を目撃したのだ。何の努力もできない出来の悪いお前を案じて今まで自分のもとに置いてきたが、それは失敗でしかなかったようだな。これからは自分の足で生きて、もう少しまともになってくれることを祈るよ。そう吐き捨てた専務に、主任は食い下がった。父さん、そんなのってなくないか？首だけはマジで勘弁してくれよ。主任は専務にまとわりついて撤回を訴えたが、専務の方は完全に無視した。不快な思いをさせて申し訳なかったね。息子の今までの仕事ぶりについても調査済みだ。レストランでの一件の後、専務は早急に内部調査を行い、堀内主任の部下に対する不公平な評価や仕事の割り振りなどについても知ることになった。自分はまともに仕事をせず、部下にばかり仕事を丸投げ、さらには容姿などで差別をしていたことを知り、さすがにこのままではいけない、そう思って首を決断したようだ。その時に俺の仕事に対する真面目な取り組みを知り、堀内主任の後任として俺を抜擢してくれたのだ。うちの息子も君たちみたいに育っていたらな。しつけ方を間違えた私のせいでもあるのだが、安川さんと俺が専務室から去る際、寂しそうにつぶやいた専務だった。主任に承認した俺は、その後も真面目に仕事に取り組み、成果を上げ続けた。彼女とは順調に交際を続け、2年後に結婚。なあ、結婚もしたんだし、奨学金の支払いを手伝わせてくれないか？そう申し出たが、彼女は、お気持ちだけありがたく、そう言って俺の申し出を断った。自分で返したっていう達成感を奪われたくないのよ。いたずらっぽくペロッと舌を出して笑った彼女を、
俺はぎゅっと強く抱きしめた。どこまでも自立心の強い妻のことを、俺は心から誇りに思っている。自分の力で奨学金を返して、それから私たちの赤ちゃんのことを考えたいの。そういう妻に、俺もにっこりと笑いかけた。